金沢美術工芸大学柳総理記念デザイン研究所へようこそ。こんにちは、所長の安島です。柳総理は戦後の日本を代表するインダストリアルデザイナーであり、日本のインダストリアルデザインの確立と発展において最も大きな功績を残した人物です。代表作のバタフライスツールはニューヨーク近代美術館の永久コレクションをはじめ、ヴィトラデザインミュージアムなど世界のデザインコレクションに欠かせないものとなっています。1964年の東京オリンピック、1972年の札幌オリンピックでトーチや聖火台など重要なデザインを手掛けたことでも有名です。また民藝運動の指導者であった父親の柳宗悦の後を継ぎ、1977年より30年にわたり日本民藝館の館長を務め、2002年に文化功労者として顕彰されています。1955年に金沢美術工芸大学の産業美術学科の教授に就任して以来、50年にわたり本学で教鞭を取りました。その縁もあり、没後2012年に財団法人柳デザイン研究会より作品をはじめ7000点を超えるデザイン資料が本学に寄贈されました。それを契機としてこの研究所は2014年に設立され、柳総理及び同時代の研究調査を継続的に行っています。また市民に開かれた研究所として約200点の常設展示とともに学生たちの成果発表の場として活用されています。現代のデザイナーや若い学生たちにとって大きな学びとなるものがあると思います。ぜひご覧ください。柳総理記念デザイン研究所学芸員の有田と申します。皆さんこんにちは。私は今から展示資料室1のご紹介をしたいと思います。室内に入っていただきますと、まずはじめにこちらに柳総理の活動をご紹介する年表があります。柳総理は第二次世界大戦後間もなくデザイン活動を始めたのですけれども、1940年代後半から逝去するまで非常に長い間デザイン活動に携わってきました。例えば1964年の東京オリンピックのトーチのデザイン、それからさまざまな家具やカトラリー、そしてこちらのように公共の場に置かれる構造物といいますか、トンネルだったり、そういったものまで活動の幅を広げたデザイナーです。こちらの展示資料室には作品を説明するためのキャプションのパネルは一切設けておりません。皆さんが実際に椅子に座ったり、あるいはお茶碗を手に取っていただいて、その説明書きを読んだりすることではなくて、直にこの美しさに触れていただくということを目的としてこちらのような展示になっています。館内にある椅子などには自由に腰掛けていただけますし、置かれているお皿やグラス、カトラリーなども自由に手に取ってご覧いただけます。こちらには柳総理のデザインに対する考え方をご紹介したパネルがあります。柳は戦後デザイン活動をする上で、日本のいわば高度経済成長の波が高まっていくのと同時に、柳総理自身もデザイナーとして成長していったんですけれども、そういった中で柳のデザインの根幹をなすような理念について柳自身の言葉で書いたものをこちらにご紹介しています。例えば、良いデザインは優れたデザイナーのみでは生まれないという言葉からは、柳は自身がデザインをする中で、例えばその製品を作る工場の職人さんであったりと共同しながら良いデザインを作り出していくことを非常に重要視していましたので、そういった考えもこちらから知っていただけるかなと思います。展示室の奥にはキッチンを模した展示の中に、実際にキッチンツールを手に取っていただけるような展示になっています。例えばステンレスのボウルですとか、
フライパンですとか、そういったものがこちらに展示されていまして、実際に手に取って試していただけます。こちらは食卓を模した展示になっておりまして、こちらに置かれているランチョンマットに使われている生地や、そちらのカーテンの生地のデザインも柳総理によるものです。またこちらの照明も、これは今、販売はされていないんですが、柳自身のデザインによるものです。当然家具、食器、キッチンツール、そして、ファブリックやこういった、部屋を彩るすべての製品が、柳自身のデザインで構成できるというところに、柳のこうデザイナーとしての、力量といいますか、活動の幅の広さというのを伺うことができるのではないでしょうか。こちらに置かれていますのは、バタフライスツールといって、柳の代表作の一つです。1956年に制作されて、翌1957年のイタリアのミラノトリエンナーレで金賞を受賞し、当時世界的にも評価が高かった柳の代表作の一つです。紙をこう曲げてこう手遊びといいますか、いろいろ試していた時に生まれた形をヒントにしていると言われているんですけれども、この非常に優美な軽やかな曲面を可能にしているのは、成形合板という、木を加工する技術です。よく見ていただくと、この接地面が微妙にこう浮き上がって、面ではなくて、点で立つような軽やかさがあるところが、本来その硬い木を使っているにもかかわらず、こういったデザインが可能になっているのは、その成形合板の技術をうまく利用しているからです。こちらは、リビングですね、あるいは、大きな食卓を模した展示になっていますが、一部すでに生産できて、できないものもあるんですけれども、ほとんどの展示品は今でも一般的に手に入れることができる作品です。例えばこちらにあります、ボーンチャイナの食器類、それから、こちらにあります、クロエのカトラリーなどは現在でも非常に人気のある製品です。実際に手に取っていただいて、もし気に入ったものがあったら欲しいなと思われる方も多いかなと思います。それから椅子もいろいろな種類の椅子がこちらに展示してあるんですけれども、座ってこう例えば座面の具合ですとか、こう背の当たり具合ですとか、重さですとか、いろんなことを感じ取って、またその柳のそのデザインの良さを体感していただくことができればなと願っております。それでは次に展示資料室2のご紹介をいたします。皆さんこんにちは。柳総理記念デザイン研究所で学芸員をしている頓宮です。今から展示資料室2のご案内をしたいと思います。中に展示してある写真パネルは1950年代から70年代頃の現在のデザイン科にあたります産業美術学科の教員や当時の学生たちと撮られた写真をパネルにして展示しています。こちら1枚目ですが、設立当時の先生方の集合写真です。こちら真ん中にありますのが、柳先生と平野先生のお写真です。お二人は1955年に本学が4年制大学になったことを機に就任されています。また同時に日本独自のデザインを生み出す学生の育成のためにご尽力いただいていました。最後こちらの3枚目は産業美術学科の学生との集合写真です。では次に映像作品をご紹介します。こちらでは柳先生の来歴やデザインした作品、また父であられる柳宗悦についてなど映像で紹介しています。こちらに置いてあるのが開花図書です。柳先生の著書や関連本、
柳総理記念デザイン研究所が記事として掲載されている本を配下しています。自由に閲覧していただけるコーナーです。最後に、こちらは主催展覧会開催の折に作成した図録です。それぞれの展覧会にあたって調査や考察を中心に担当学芸員が執筆しています。お越しになられた際はぜひご覧覧ください。以上で柳総理記念デザイン研究所の紹介を終わります。